こんにちは、ライムです。はい、ということで皆さん、ブレオダ楽しんでいますか？はい、私は、今ね、まあ、いろいろね、前回の動画からそれなりに進んで、今、戦術レベル79、戦闘力37万というところまで来ましたが、なんと、木曜日、新しいイベントが始まるみたいです。ということで、新イベントね、チェックしていきましょう。はい、ということで、まあ、ここに書いてあるような、霊装をまとう兵士たちというね、まあ、新しいイベントが3月10日の木曜日から開始されるということで、で、これもすでにシルエット等がね、映っていますが、公式ですでにね、発表されてます。まあ、このシルエットからね、もうすでに、進撃好きな方だったら、まあ、わかるんじゃないかなとは思うんですが、まあ、そのままリヴァイとジャンですね。が、まあ、多分ね、ホワイトデーっていうことかな。まあ、服装というか、まあ、感じ的にね、バレンタインイベントがあったんで、まあ、ホワイトデーもあるでしょうということです。はい。で、まあ、これあれだね、このゲームのイベントのペース、2週間に1回ぐらいっていう感じになってるんだね。うん。まあ、これぐらいのペースがちょうどいいんじゃないかなとは思うんですけどね。はい。で、こちら、イベントの開催期間は、まあ、改めて言うと2022年3月10日の木曜日のメンテナンス後からということになります。このゲームのメンテナンスっていうと、だいたい10時半から11時半ぐらいまでだったり、だいたい1時間ぐらいでね、延長がなければね、だいたいそれぐらいから、まあ、新しいイベントが始まるんじゃないかなと思います。で、今回の、イベントの内容ですが、ちょっとね、バレンタインと一緒かな、どちらかというとね、ストーリークエストや祝会クエストで現れ、特殊な巨人を倒してイベントアイテム、プレゼント用の小箱や依頼書をゲットしよう。依頼書でバトルするとたくさんのプレゼント用の小箱や報酬を獲得できるぞということで、それから、まあ、集め方はバレンタインイベントと同じで、これちょっと違うのが、手に入れたプレゼント用の小箱でイベント限定の特別なルーレットを回すことができる。たくさん回して育成アイテムの効果を手に入れよう。ルーレットを特定の回数回すと、戦術スキルのレベルアップに必要な戦技ポイントや、熟練度アップに必要な熟練技能書などのアイテムが手に入ると。今回ルーレット形式なんだね、報酬がね。で、ルーレットはホーム画面右上にあるメニューボタン内のイベントにある霊装的を兵士たちルーレットで回すことができます。さらに、兵団集めを彩る模様替えやおもてなしアイテムもということで、もうすでにここにあれだね、いるじゃん、リヴァイが。完全にイベントの服装をしたリヴァイがいるからね。まあ、これこういうことだね。まあ、これに関しては完全にシルエット通りの、まあ、座り方のね、白い服を着た、礼服を着た、まあ、リヴァイということですね。はい。で、さらにイベントメダルということ。まあ、これは今も、ね、イベントで共通して手に入るような メダルになってるんで、まあ、このイベントメダルをね、イベントのたびに集めていくと、まあ、豪華報酬と交換ができるということなのでね、こちらを忘れずに、ね、交換しましょう。イベントメダルの交換の優先順位として結構高いと思うので、はい。と、まあ、そんな感じのイベント内容ではあるんですけど、ガチャだよね。問題はこのシルエットに映ってる、まあ、ジャンとリヴァイ、このまあ、おそらくこのガチャ出てくると思うんだけど、まあ、どっちが後衛でどっちかが前衛かなとは思うんですけどね。前回のバレンタインイベントの時がそうだったから、そう。あれが片方ね、紫背景。で、もう片方が無背景の後衛キャラだったということがありますので、今回は、まあ、多分リヴァイが普通に考えて前衛かなんで、ジャンが後衛っていうことになってくると思うんだけど、まあ、どうだろうね。バレンタインイベントが紫背景で、この今やってるね、イベントが、まあ、ハンジさんが、ね、銀背景なんだよね、一番上が。で、あと紫背景がいて、あと無背景がいっぱいというような感じになってるんで、結構金背景出し渋ってる感はあるんだよね。だけど、金背景って今んとこ工場キャラしか出てないから、まあ、今後ね、金背景どのタイミングで出すんだろうなっていうところはあるんですけど、もうまあリリースされて1ヶ月ぐらい経つっていうことにもなってくるので、そう考えると、金背景そろそろね、イベントキャラとしても出てきてもいいんじゃないかなというところ、それからリヴァイ、まあ原作キャラとしてもかなり人気度はね、高いキャラなので、そういったところでも金背景の可能性は非常に高いんじゃないかなというところ。ただ一つ懸念材料として、今現状ね、最初からいるキャラとして今最強キャラっていうと、
もう9割以上の方がおそらく、筋背景のリバイが、まあ一番強いんじゃないかって言うと思うんですよ。きっとね。うん。の、その中でリバイの使用率相当高いじゃないですか。対人戦闘訓練、PVP でも、まあ、どこ見てもリヴァイがいるからね、筋背景の。誰でも使ってるよね。リセマナで相当頑張ったんだなってみんなね、そんな感じはするんですけど、リヴァイが使用率本当高いから、ここで仮にリヴァイがね、まあ実装されるわけですけど、新しいリヴァイが来たとはいえ、入れられないからね、このゲームの使用上ね。同じキャラ、同盟キャラを同じパーティーに編成に組めないので、まあ、サブ編成機になっちゃうよね。どっちかが。今の現状ね、最初からいるリヴァイなのか、このね、まあ、新しい白い礼服を着た、礼装した、リヴァイがね、どちらかが確実にサブ編成機になってしまうので、まあ、ちょっと難しいところだよね。また木曜日ね、実装されてから解説動画、もちろんね、撮るつもりではあるんですけど、そう、そこら辺が一番の注意点かなっていうところはあります。今の現状でね、もうリヴァイだからもう無条件で引くって方結構多いと思うんですけど、結果引いたけど結局使わないじゃんってことにもなりかねないので、その辺はね、注意してほしいなっていうところはある。まあもちろん、使い分け、実際の性能まだわからないけど、使い分けっていうところも全然出てくるとは思うんで、まあ、あるいはワンチャンね、今現状の今存在してる筋背景リヴァイの上位互換、もっと強いリヴァイが出てくる可能性もある。もしかしたらね、まあさすがにそこまでしないかなと思うんだけど、であとは単純に性能はなんだろう、リヴァイの今いるリヴァイって単体攻撃だから全体攻撃になったねリヴァイが出てくる可能性もあるんだよね。まだ全体攻撃で2回攻撃できるようなキャラっていなかったりするからね。それだったら差別化として結構いいんじゃないかなって思うんだよね。全体攻撃2回のリヴァイ。うん、周回においてもね、まあ全体攻撃ってのは結構優秀だったりするんで、まああるいは全体攻撃2つ持ったリヴァイとかね。だったら結構優先度、周回する上では優先度高くなるんじゃないかなとか。ね、それだったら差別化できるよね。今のリヴァイが本当単体攻撃に特化した性能になってるから、まあボス特攻というか、っていうね。あと対人戦かにおいてはかなり強かったりするけどね。果たして、まあ次のね、リヴァイがどうなるかというところ。あとまあ、ジャンはまあ、ジャンは今現状に紫背景で、防御型だと思うんですけど、今回のね、新しい、ジャンがどうなるかと。まあおそらく光栄なんじゃないかなと思うんだけど、多分、筋背景リヴァイだったら、ジャンはおそらく無背景だと思うんだよね。無背景の、でも今のところ新しいガチャで出てくる攻撃キャラってみんな攻撃型になってんだよね。そろそろ攻撃型じゃなくて支援型とかね、そういったキャラも出てくんじゃないかなと思うんで、まあ、僕の予想ではね、リヴァイがおそらく筋背景の、筋背景、でも差別化するよな、普通に考えて。筋背景の支援型かな。支援型で、なんか全体攻撃とか持ってるんじゃないかな、っていう気がする。リヴァイは。なんとなく。で、ジャンに関して、ジャンも多分支援型だな。光栄の支援型でっていう感じだと思うな。おそらく。で、無背景だと思う。今回のイベントは。実際来てみ、見ないとわからんけど。はい。まあそんな感じで、まあ予想というか、まあ期待も含めてまあお話ししてきましたが、またね、イベント等が始まったら解説動画とかね、まあ周回方法等も解説していきたいなと思いますので、ぜひよろしくお願いします。といったところで今回動画はここまでで終わりたいと思います。参考になった、面白かったという方はぜひチャンネル登録、そしてメンバーシップ登録等もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。